手に抱えてた紙袋が破れて、ラプランスが転がった。不意のさよならなんて心の端っこから落ちた予測できないハプニング。一部始終眺めてた道のコーチで、冷静すぎたことがダメだったんだ。もっと感情的に僕が走れたら、そうバスの時間に何あった。優しさとは何なんだろう、君に駆け寄るはずさか、それとも落ちた涙を一緒に拾うことか。愛の意味とその価値を僕は考えたけど、答えが見つからなくてただ歩くしかなかった。だけど君は淡々とアスファルトにしゃがんで、ラフランスを集めてた。取り返しのつかない失敗してしまったように、周りのみんなは笑んだ。急に相談されたって相づち打って、話を聞くくらいで逃げてただろう。愛を客観的に語ることなんて、そう今の僕にはできやしない。優しさとは何なんだろう、君を慰めることか、あるいは涙の訳を何も聞かないことか。今更どうすればいいか誰か教えてくれよ。正しい答えじゃなくて今信じられることを。声をかけないまま君を見送るだけ、その方が僕らは幸せなんだ。小さな後悔で時が過ぎてゆくのならば、思い出すのはやめにして、孤独を選ぼう。優しさとは何なんだろう、君に駆け寄るはずさか、それとも落ちた涙を一緒に拾うことか。愛の意味とその価値を僕は考えたけど、答えが見つからなくてただ歩くしかなかった。優しさとは何なんだろう、君を慰めることか、あるいは涙の訳を何も聞かないことか。今更どうすればいいか誰か教えてくれよ。正しい答えじゃなくて今信じられることを。